花のお井戸のその傍らぬさてもみずらあすすんじゅうばなせところよつやのあすんじょくまつのこののりんちきょうのもんよ音に聞こえいすはしもどやどてあまだちょろのあるその中に遅くちょろのしらいとこしょがわりもわりもとなざしてあがる上がるお客はどなたとつきばん上がるお客はどなたとつきば春は花咲く青山ひえんの信じるもんとと許さぬらいは女房もつねて二人の子供二人子供のあるその中に今日も明日もとあちょろかいばかん
新宿門道という侍は女房持ち寝て二人の子供歳の時に三味線というものを習いました。私はこの三味線というものを素手で習ったのではありません。三味線を吹くという音はつらいものでありました。今だらぬ何年よ何年よって何年よついでくれて三味線というものを立派に、まあ、何年でくれるようになりましてありがたいなと私は思います。しかしそう思うようなものの私は三味線しじめに三味線というようなこれ本当に大変な苦しいものだなと私はつくづく今でも思い出します。どうしてどうして大変なものでありました。死ね三度のご飯を味わするためらいね時代になりました。
Thank you.
になられた人は皆さん81歳になる人でありました。耳が聞こえない人、耳が聞こえない人から見ぬ見ぬ人にならなんとなめたいだもんね。あのね皆さん、昔に冬の寒い時まで寒しをするんだよね。夏はこの時にあるし、正面して見せるかにばねもだから、冬はどこにも出られないんでしょ、青森はね。だから冬寒しをするわけだ。そうしてね、少しも増えればもう今座持ってもぶら下げてね、ぶらのふさやるんだ。寒いところでやらなきゃ寒しに上手にならないといけない。寒いところでやるのは上手になりませんよ。寒くて寒くてやるんだ。そんなもんね。それでもやっぱりね、寒いところでやらねば寒しに上手にならないですね。なら、あの、お知り合いだもんですよ、皆さん。そして自分たちは今度は奥さんと二人でおこたさだってお茶飲んで、たまにおしんこがれがれとじゃあ私ね、どうしてこういうふうに、まあ、ちょっとんぼいれば、さあ、こんじゃもちゃらいでて、どうしてこういう、おかしいもんだなと考えた。何にしようやっぱり習いだりの三味線っていうものはやがましいもんだから、習いだりの三味線やがましいもんだから、そのやがましいっていうわけにいかねえから上手になるべきだ。そうするその裏さえやるんだね。Thank you.
して。まあ、北海道は誰さも異国ごとになりましていりましたが、ただ、この三味線というものを生まれしきりなかった。しかし、その当時は盲学校というものもありません。我々の身の身のような生活するに困りました。身の悪い人は、主にこの身の悪い人とか、足の悪い人とか、三味線式にもらいに来たのですよ。根付きですよ、要するに。中には、立派な芸人もあったかもしれませんが、我々のとんじは、芸は上手でありたんでありません。生活に困ってありたんですよ。またしたのはそんでありました。三味線しぐものはね、汚い名前を言って呼ばわりだもんですよ。坊様なき、まあ、汚い言葉で呼ばったもんですよ。今は三味線芸人様なきとんでもね。
みやみね、杉江ですよ。青森県の下北へ行きました。その時は一晩に床に尺も振る大間の入り口のこの、青森社会の大肌のこの入り口の道は二つありまして、床が日々に私はそこで迷いましてね、迷っていた。もうこの時から三味線持ちも、まあ三味線出したので犬像を投げる。青なりは人間というものはもう覚悟をしてしまう、まあ、もうこれは仕方ないと。そしてどこでも歩いて何歩いたてどこが表だか歩く道はどこだか分かりません。長靴の中に雪が入る。時もね、時なんてあるわけね、五神の卵物の耳であるっていうなんていうものでありますよ。そして歩きましたらね、どこでももういた。行けばなんとかなるかと、こういう、こういう、まあ死んでしまえばこれしかない。着いたらね、なんだかこのここ呼んでるくせようなに脳やしらんですよ。があるんだなと思って、まずこの掃除をいた。そうしたらね、行けば行くほど火の匂いをしてくる、まぐれも下の匂いをしてくるから、さっこりやんだらさくたな、いやうれしいなと思って、たらに村でね、死ぬ役がいるんだ。そこに死ぬ役着いたらに、あんちゃんあんちゃんって私は若い時だから津軽の子で若いのはあんこだとかあんちゃんとかって言うんです。南部はね、あんちゃんあんちゃんあんたは何だって言うの、何だって目立つで、これあれさ三味線弾いているんだ、どうしてどうして来たんだ、いやどうして来たも見え見えする、じゃあどこだもわからないし、南部がここが三つらしいと思って地域で覚えて地域で来たから、いやここが住む役で、我々は住む役でここにで生活してるんだって。そしてそこさえてね、ご飯をついなってね、そこで、一晩厄介になって、した時もありました。その時は嬉しがたに、やはりありがたいとこう思いました。だから私は今でも三味線といえばこの三味線にすると単純ごとね、あの時な辛い音がどこどこでやったなということを感じますよ。
you